東京都議会議員選挙、立候補しております。今日の選挙戦最終日、松田龍介からのお答えでございました。ありがとうございました。今日は、大変お忙しい中、松田龍介頑張ると、この場所に駆けつけていただきました。本当にありがとうございます。ご紹介します。日本維新の会代表、松井一郎でございます。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。皆さん、こんにちは。日本維新の会代表の松井一郎です。皆さん、4年前、この柳ヶ瀬議員、ここで最後のお訴えをさせていただいたことを思い出します。4年前も厳しい戦いでした。当時、東京大改革の大嵐の中、柳ヶ瀬議員がこの都議会に大田区から当選しましたけども、なんといってももう大暴風、東京大改革のその中に本当にもう消えてなくなるのかな、そのような状態でしたけども、なんとかやっぱり柳ヶ瀬頑張れ、柳ヶ瀬本気で改革やってるじゃない。柳ヶ瀬はこの大田区から都議会に必要だ。大勢の都民の皆さん、区民の皆さんが最後応援をいただいて、なんとか、厳しい戦いでしたけども、4年前日本維新の会1議席をこの大田区でいただいたわけであります。あの時の大暴風と何か、東京大改革ですよ。公約4年前、思い出してください。4年前皆さん、どんの政治を熱を入れる都議会の体質を変えていこうよ。都議会の密室、談合、どんの政治を、これを打ち破るんだ。東京都議会のブラックボックスを打ち破るというのが4年前、嵐のような東京大改革旋風でした。あれから4年が経過をいたしました。4年あったんです。皆さんどうですか。東京大改革できましたか。皆さん、また今選挙の情勢でいうと自民党、公明党が圧倒的に強いと言われております。じゃあ4年できなかったらまた元の状況に戻すんですか。皆さん、東京大改革なぜ4年間できなかったのか。この4年間、その大改革をやろうとする政治家の根性がなかったんです。その政治家の信念というものが一度都議会議員のバッジをつけてしまったら、今までの既得権益と戦おうというその信念が揺らいで、結局は自分たちが役所の中で居心地がいい、そういうバッジをつけて、そこで自分たち楽しくおかしく皆さんに見えないところで役所側でいい身分を保障されていい思いをしてたということなんですよ。なぜ大改革できないのか。まず政治家が自分の身分にしがみついてたんでは役所の改革はできないんです。当たり前なんですよ。で、僕はね、今大阪市長を2年前から市長になりました。4年前ここで皆さんに訴えた時は大阪府知事をやっております。なぜ知事から市長になったのか。大阪で我々改革をやる、大阪の行政政治の仕組みを変える、大改革をやるためには知事というそのポジションに、僕自身が知事でありたい、知事のポジションにこのしがみついている、身分にしがみついているようなそういう状況じゃ大改革なんていうのはできないからです。あの時に2年前に何としてでももう一度、大阪でいう大阪都構想制度を変えるためには、僕自身が知事のその椅子から市長の椅子にチャレンジしないと、そ
その大阪の改革をテーブルに乗せることはできないから、だから知事から市長に代わって選挙に出たわけです。全国で知事から市長に変わったのは僕と橋本さんだけ。やっぱり知事の方が権限があるからね、権力があるからどうしても知事でいたいとか思います。でも皆さん、政治家のもうポジションなんていうのはね、公約を実現するためには自分の身分にしがみついてたんではできないんです。その時その時の選挙でその壁をぶち破っていくためには自分のポジションをそんなことにこだわらずに、何が最適かを、何が皆さんとの約束を実現できるか、そのためにはどこで戦うか、そのために自分のポジションを横に置いてチャレンジしないと大改革なんていうのはできません。我々はそれを大阪では実行してきたんです。そして大阪で実行してきて大阪の政治を変えてきたけど、大阪の力では日本を牽引することはできません。東京都民の皆さん、本当にありがとうございます。47都道府県の中で国から交付税をもらわずに自立して、逆に46都道府県に税金、皆さんの税をそれぞれの地域で医療、福祉、教育が成り立つように分配していく。47都道府県の中で不交付団体は東京都だけなんです。東京の皆さんが頑張って働いてくれて、全国東京のから上がる税金の中で、大阪も申し訳ない皆さんの税金の中で交付税をいただいて、なんとかやりくりをさせていただいております。でも僕らは東京の皆さんばかりに頼ってたんでは申し訳ない。大阪も1970年前の万博の頃には東京と横に並ぶ二眼レフと言われて、大都市大阪と言われてた時期がありました。ところがその1970年高度経済成長が終わると、どうしても大阪は経済が衰退してしまった。今や10年前、東京一極、大阪は一地方都市と言われてきた。これでは東京の皆さんに申し訳ないから、大阪でも改革をやればなんとか大阪の経済のパイを広げていける、大阪の産業を拡大していけるんじゃないかということで、大阪維新の会、まずそこからスタートしたんです。11年前です。当時は僕は大阪府議会自民党の一員でした。自民党の府議会議員の一員で改革やらなければならない。11年前の大阪ひどかった。もうお金がないからどんどん借金は積み上がる。お金がないから子育て支援、東京と比べたら全然しょぼいもの。子どもたちの教育にもお金かけれない。高校のクーラーを設置するのに一人一人生徒の皆さんから1万円のクーラー設置代をもらえないと高校のクーラーもつけれなかった。そんな状況でした。でもそれでは衰退する一方だ。この大阪を東京一極ではなくて二極の大阪を作って日本を引っ張っていくためには大阪で大改革が必要だったんです。その時自民党じゃできなかったんです。僕は自民党の一員でしたけど、自民党はどうしても既得権益各種団体の方々が支持母体になります。その皆さん方に選挙でお世話になるから、そういう支持母体各種団体にさまざまな補助金交付金を渡してやりくりをするようになります。お金がない中でそんなことやってるから、学校の高校のクーラーつけるにも生徒1人当たり1万円を徴収しなければ作れなかった。子どもたちの医療費助成も東京ではどんどん医療費助成の幅広がっているのに、大阪では2歳までしか大阪府が医療費助成それを提供できない。これじゃ住みにくくなるのは当たり前なんです。どんどんお金がないからサービスが低下する。大阪住みにくいよね。東京の方が住みやすい。だから大阪でどんどん人口が減り、東京にみんな人物お金が集まってる。でも東京ばっかりが
大きな負担を担って日本を引っ張っていくというのも、これも大変難しい部分があります。苦労をおかけする。やはりこれから人口減少、超高齢化社会の中で社会保障費が上がる。日本の国民の個人の税金は必ず減ります。当たり前です。人口減るんですから。今1億2000万と言われているのが、もう30年、40年先、30年先には1億を切ると言われているんです。そんな中で個人の税金は減っていく中で、高齢者は増えます。昔1970年の頃は日本の平均寿命は70歳でした。60歳まで働いて定年退職をしたら、あと10年が平均寿命だったんです。今や皆さん、日本は世界一の長寿国となりました。男性が84歳、女性87歳、そしてこれから寿命100年時代を迎える。年をいくと、これは誰しもが行くわけです。我々も、僕ももうあと7年ほどしますと、8年しますと、前期高齢者の仲間入りです。鈴木先生、元気でお若いけども、元気いっぱいですけれども、もう高齢者の仲間入りをされております。鈴木先生みたいな元気な高齢者ばっかりやったらいいですよ。走り回れる高齢者ばっかりよ。でも人間、やっぱり70を超えたあたりから、後期高齢者、75歳超えたあたりから、膝が痛い、肩が回らない、内臓に何らかの疾患が出てきた、持病がある。そんな時にはやはり社会が福祉を通じて、医療福祉で支えていかなければならないんです。これを全て税金で賄っていくことになります。そういう時代に向けて、今まさに東京大改革をして日本を引っ張っていくエンジンの役割としては、東京の税金の使い方、納税者が納得できるような形に変えなければなりません。我々も大阪で東京が先頭で走っていただけるなら、我々も第二の都市としてしっかりそれを後押しできるように、しっかりと今体力を整えていっているところなんです。でも皆さん、そのためにはまずこの東京で改革を本気でやれる、そういう政治家を皆さんなんとかね、非常に小さな勢力なんです。まだでもゼロにしないでくださいよ。ゼロに。柳瀬議員が守ってきたその議席、これをなんとかこの大田区1議席増田龍介に取らせてやってください。本気で改革しようとすると、自分の身分にこだわってたんじゃできないんです。僕と橋本さんが大阪維新の会やりだした時、橋本さんに僕はこう言いました。橋本さん、子供7人いて悪いけどね、役所の大改革やる、役所の中のお金の使い方見直す、公務員にも厳しいことを言わなければならない。だから申し訳ないけど、7人子供いるけども、いや橋本さん、報酬、知事の報酬3割カットしよう、退職金 50% カットしよう、そこからスタートをいたしました。そして今や、大阪においては維新の市長や知事はもう退職金はゼロ、報酬は 40%、僕は大阪市長ですけどカットです。大阪府議会議員も3割カット、大阪市議会議員も 25% カット、定数も大阪府議会、次の選挙に向けてまたあと 10%、総勢3割のカットというのを実現してます。これをやることで議員の身分というものは大きく変わりました。この覚悟を役所の中で示した結果、皆さん、大阪府と大阪市、この2つの役所で4500人職員の総数をぐっと抑え込んでます。何もね、生首バンバン切るわけにはいきません。何か退職される方、退職される方が500人いれば、新しく入る方を200人、そういう形でメタを出した役所を筋肉質な役所に作り変えました。
その結果、じゃあ役所の仕事が滞っているのか、そんなことはありません。今、大阪では東京でオリンピックが開催されます。大阪では万博の準備をしております。それからコロナ対応、大阪府、大阪市ともに組織を作り対応してます。仕事量は増えてるけども、役所の人はぐっと絞り込みました。当たり前です。人件費絞り込むほど固定経費はなくなるんです。役所の中で使う税金をぐっと抑え込むことができます。その結果、大阪府、大阪市とも11年前までずーっと赤字だったけども、この11年間はずーっと黒字で、今年の3月時点でも大阪府も大阪市も合わせて2000億ぐらいのコロナ対策費、財政基金っていうんですけど、これを積み上げることができました。これらを活用して、今コロナで非常に苦しんでいる皆さん方にその補助を、コロナで苦しんでいる皆さん方の生活を支える財源としているわけです。東京都もこれから今人口1400万人、どんどん高齢化が進みます。今は東京都十分余裕あるかもしれないけど、将来に備えて今改革をやって、将来高齢になった時安心して社会保障が受けられる次の世代に赤字でツケを回したら次の世代が苦労をします。我々の子供や孫、そういうことではなくて、今改革をやれば東京都はもっと成長できるし、もっと住みやすい大都市になるんです。そのためには改革を本気でやれる勢力をこの東京で残してください。まだまだ少数ですけど、東京での税金の使い方おかしいじゃないか。東京都議会、4年前には東京都議会では黒塗りの車、議員専用車というやつです。議員専用車、あれをなくすという公約でした。小さい話かもしれないけど、そういうところを役所の中ではみんな見てるんです。職員がなくすと言ってたのに、4年経って黒塗りの車すらなくせてない。全国の自治体で、市町村で、都道府県で議員専用車で黒塗りの車なんていうのあんの、もう今や東京都だけです。大阪も昔ありましたけど全部やめました。当たり前です。それだけ必要な経費いただいてるんだから。公共交通機関、ね、東京や大阪は大都市ですから、電車やバス、公共交通が充実してるんだから、黒塗りの車で役所に行かなくてもいくらでも役所に通うことができます。その車さえもまだそのまま、大改革ののろしは何だったのかな。我々は本気でやってきたんです。ここが一番重要。政治は最後実行力です。口先だけではダメなんです。言ったことを守る、やる。維新の会は身を切る改革、言った限りは国会議員も地方議員も全員やっております。柳瀬議員が今、国会参議院議員になりましたけど、報酬もボーナスも3割カットしております。そしてそれを今日も、大雨の被害に遭われている方がいらっしゃいます。日本中地震や、雨でのそういう災害が多い。その被災地に毎月もうそんな大きなお金じゃないですよ。柳瀬議員のボーナスの3割、ね、そういうのを集めて、あちらこちらの自治体に、寄付に回らせていただいている。小さな話ですけど、約束したからです。国民の皆さんと都民の皆さんと我々は本気で議員の身分に滅入れる約束したから、それを実行している、それだけのものなんです。口先で言うのは簡単。皆さん、我々は言ったことは守ってきました。そういう政党であります。その覚悟はあります。ぜひ皆さんね、この柳瀬議員が4年前厳しい選挙の中で守った1議席を今度はこの松田龍介に引き継がせてください。一挙に全部はできないけど、今の政治の状況、選挙の状況では4年前のその自民党、公明党、東京大改革と言われる前のドンの政治とかブラックボックスな情報公開できてない。
そちらに戻すだけです。そして大改革やると言いながら、議員の路面の車さえなくすことができなかったのが4年間。皆さん、ぜひね、改革を必ずやり遂げる、言い続ける、そういう勢力を都議会に少しだけ、その都議会にその目を残していただきたい。皆さんの力が必要なんです。いよいよもう明日です、選挙は。皆さん、ぜひとも今日、政治の話、面白くもないのに、こうしてせっかく足を染めて聞いていただいたんだから、皆さん、明日には必ず貴重な一票公表してください。皆さんの友人、知人に、皆さんの持っている携帯からちょっと連絡をしてやってください。今、どんべ争いをしてます、はっきり言う。なかなか東京ではね、維新の会、なかなかこう親しみないな、維新の会なんて大阪の政党なんじゃないのということで、なかなか東京で支援の方は広がりません。大阪も東京もありません。日本全体、これから超高齢化社会、人口減少社会、安心して暮らせるためには大改革が必要なんです。それをやりきれる、やってきたその仲間であるその松田君、ぜひ皆さん覚悟ができてますから、皆さんの力をなんとか結集して、明日松田さんを都議会に送ってやってください。よろしくお願いをいたします。どうもありがとうございます。それから最後ね、皆さん、今この都議会の選挙でもオリンピックやるかやらないか、そういうね公約を掲げている政党もあります。皆さんはっきり言いますけどもね、これほど無責任なことはないんです。というのも、今度都議会議員に新しくなったところでね、その人たちにオリンピックを止める権限はありません。なぜか、その人たちの任期というのはいつから始まるのか、オリンピックの開幕式なんですよ、都議会議員として働けるの。オリンピックの開幕式に初めて都議会議員の資格になるわけです。今のその中で、その人たちがすぐに東京都議会においてさまざまなことを決定する、そういう力がないんです。ないにもかかわらず、皆さんやめましょうとか、僕はこれが一番無責任だと思います。我々はもうこれはオリンピックはやる、もうスタートしてるわけです。やる限りは皆さん、いかに安全で安心で皆さんがコロナの対策をしながら楽しめるか。56年ぶりにこのオリンピックが東京で行われる、やる限りは皆さん、このオリンピックを負の遺産にすることなく、しっかりと対応して、安全で安心で世界中からやっぱり日本よくやった、そう言われるオリンピックをぜひ目指していきたいと思います。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。ただいまのお伝えは、日本維新の会代表、松井一郎からのお伝えでございました。ありがとうございました。東京都議会議員選挙も今日が最終日です。今日、期日前投票もやっています。どうか皆さん投票に行ってください。そして今、これデッドヒートを繰り広げている松田龍介にどうか一票させてください。この大阪から改革の火を消さないでください。大阪から東京を変える、東京から日本を変える、この大きな仕事をこの34歳の若者松田龍介にどうか皆さん、この役割を与えていただきますように心からお願い申し上げます。長い間、この時間を心の底からして、本当にありがとうございました。今日は足立康衆議院議員、そして鈴木宗男参議院議員、そして日本維新の会代表、松井一郎代表、お迎えして外交演説会をさせていただきました。本当にですね、もう今、競ってます。あと一歩のところまでもやってきたんです。1年間歩いてきたんです。松田龍介、1年前にいただいた皆さんの思いを何という形にしたい、この思いで1年間やってきたんです。どうか皆さんから1人、3人、2
2人、3人とどんどん支持を広げていただいて、松田龍介の皆さんの思いを松田龍介に託していただきますように、どうぞよろしくお願い申し上げます。本当にありがとうございました。この場所での第3連戦会、これで終了したいと思います。松田龍介、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。松田龍介が皆さんのもとにしっかりとご挨拶に参ります。どうぞよろしくお願い申し上げます。ありがとうございます。長時間にわたりご清聴いただきありがとうございました。日本維新の会は大田区から立候補しております松田龍介を応援しております。ただいま松井一郎代表、松井一郎大阪市長に応援の演説をしていただきました。そして鈴木宗男参議院議員、足立康衆議院議員、山舘博文参議院議員にも応援の演説をしていただきました。ありがとうございます。日本維新の会は大田区から立候補をしております松田龍介を応援しています。本日はこちら蒲田駅前ご当地ご一角、長時間お借りいたしまして、日本維新の会の街頭演説を行わせていただきました。近隣の皆様におかれましては、長時間大きな音、大きな車でお騒がせをいたしました。